家から始まる演技ゲーム。よっしゃー、やっせ、はい、皆さんこんにちは。原因は自分にあるです。はい、どうも皆さんこんにちは、大倉孝です。おやすみ工作です。桜木正です。長野亮太です。武藤潤です。岡田和夫です。吉田要です。よろしくお願いします。お願いします。ということで、はい、今回は、メンバーの演技力を使って遊びたいと思います。おー、おーい、演技力。まずはこのようなテーマが出題されます。ドン、まあこんな感じ、はい、はい、見えますかね。はい、うん、ドン、そのこのね、テーマに沿った、8つの、いろんなシチュエーションが書かれたお題ですけど、これだったらはぁ、はぁですよね。はぁという言葉、なんでのはぁ、上から A ですね。はぁ、なんでのはぁとかね。じゃあ高畑さん、どんな感じですか。 A やってみてください。なんで、なん例えばやってみてください。はぁ、なるほど、いいですね。ということですね。はい、完璧、はい、ということでこんな感じでやっていくんですけど、はい、挑戦者にはね、やってもらう人には8つの中から、演じるシチュエーションが指定されるんですよ。はい、だからそのシチュエーションを、ね、そうなんですよ。そのシチュエーションをね、表情と声だけで演じてください、今の高畑さんみたいに。はい、なるほど、なるほど。はい、そしてそのそれ以外のメンバーはですね、はい、どのシチュエーションだったか、A からABCDE と8つありますけど、その中から選んで投票しますね。はい、でその予想が当たったプレイヤーには1ポイントを獲得します。で演技を披露しているプレイヤーなんですけど、その人は、正解した人の数だけポイントをゲットできるという、はい、挑戦者は2人ですね。ちなみに2人ですね。なんか1つのお題につき2人やるという感じですかね。ああ、そうですね。はい、うん、そんな感じでじゃあやっていきますか。はい、まあ、もちろん最終的にね、最もポイントを集めたメンバーが優勝ということで、はい、素晴らしい、ちょっと素晴らしいことをできますよ。はい、できますよ。はい、素晴らしいことができますよ。はい、じゃあやってみますか、早速。おお、はい、お題はこちらでございます。はい、ウィンクということで。ウィンク、はい、ウィンクできるかな。むずくね、最初から。むずいな。いやー、ちょっとできるか。まだもし、うん、挑戦者なっちゃらな、そのなっちゃらな、なっちゃらできるか不安じゃね。まあそういうことで、まあ、ですね、この挑戦者、うん、誰かと言いますと、はい、言いますと倉木正也と吉澤かなめでございます。よっしゃー。いや、もう正也はもう、はい、あ、僕は一応ウィンクできちゃうね。特技ですから。特技してますね、はい、あのヤバい特技ね。やばい、やばい、やばくはない。一枚切れないといけない。ごめん、言ったらダメなことだった。ごめん MC 不在。MC 不在。順どこ。Wi-Fi 切れた。逃げましたかね。Wi-Fi 切れた。え、逃走まさかの。順順くん、どうした。あれ、ジュン、ジュン君やばい、やばい、やばい、みんなで呼んでみよう。ジュン収録投げ出したらやばいっすね。お前の人で、なになになに、どこ行った、どうした、どこ行った、おい、あったすいません。いや、ごめんなさい、ごめんなさい、本当にすいません。 Wi-Fi がちょっと熱すぎて多分切れちゃいました。全然いいですよ、全然いいですよ。すいません。ということでですね、はい、はい、マサヤさん、まずはマサヤさんにお題を発表したいと思います。ということで皆さん伏せてください。はい、画面見ないでください。はい、じゃあ合図よろしく。オッケーです。オッケーですか。オッケーですか。カナメさんですね。はい、カナメさんのお題を見てください。うん、はーい、オッケーです。独特な。オッケーですか。オッケーですか。はい、オッケーです。はい、ということでね、カナメさん準備はオッケーですか。はい、大丈夫です。オッケーということで、じゃあカナメのチャレンジです。3、2、1。おー、え、なんだ、なに、
何やってんだよ。何やってんだよって。なんで何やってんだよ。種類なんだ。選択肢ください。選択肢ね。俺も見たいわ。え、ちょ忘れてきちゃうな、カラムのやつ。なんだっけ。どれだろう。どういうのだっけな。カラム、演技下手って言ってるみたいな。あー、わかったわ。マジか。あー、俺もこれかな。二択なんだよね。マサさん見てみます。じゃあマサさん準備 OK ですか。まず一旦。うん。OK です。OK ですか。じゃあ。ためが長い。いきますよ。ためが長かった。マサイさんの挑戦まで3、2、1、ドン。はい。おーい。おーい。これはいい。ね、なんか、これって分かるんじゃない？結構分かりやすくしたはず。2択ぐらいなんで。そう、2択だと思う。絞れる、これは。絞れたね。うん。あ、ということで、はい、こんな感じでね。書いていってください、アルファベット。はい、マサヤカラメに分けてね、分けてくださいよ、ちゃんと。はい、はい、いけるんだ。どっちも、どっちも8がやめてよ。どっちも8がやめてよ。まあでも2人の印象似てたよね、うん、似てた。どれだっけ。カズトのペンが開かない。近い。カズトのペンが開かないらしい。開いた、開いた。え、待って、やっぱ変えようかな、ちょっとカナメ変えていいかな。なんか字綺麗、俺。それはない。それは。なくても見なくてもないってわかる。今日綺麗だな。え、待って待って。マサヤのウィンクってどんなだったっけ？全然見てなかった。いや、見ろよ。見て。でも参加できないやん、もう。一回しかないですからね。はーい。はい、一回しかないですから。はい、ということで。俺はいけるね、もう。できましたか。はい、いきますよ。一斉に、一斉にオープンしましょう。はい、いける全員。もう、順、順、見えて。あ、いけ。はい、ダン。せーの。え、もう待って待って。せーの、ドン。こんな感じですよね。どうだろう。お、マス。工作が変更したのか。工作が、マスが H、カナメが G。え、カズとカナメ F だよね。いやー、なんか F っぽかった。G だよ、カナメ。俺は G だと思うよな、コウサク。俺も G だと思う。なんかちょっと笑ってたから。リョータと一緒だ。え、G？ 全く一緒。G はないわ。マサヤ B かな、B かな、ということで。なんかさ、マサヤの色っぽいを出すときにちょっと首上げたの分かる？いやー、そうっすね。分かる。あ、そう、撮ってるやん、もう自分でも。ちょっと、それがさりげなくなのかな。B っすね。あー、どうでしょう。そういうことね。ということで、じゃあ正解発表は、じゃあまずマサヤから。マサヤさん、正解をお願いします。正解ですか？いや、頼む。言います。正解は。B！ イエーイ！ B！ はい！イエーイ、リョータ！ナイス！ナイス！ハイタッチ！ B なのあれ？いや、でも B なの？ B か B、そう、迷った。B かね、分かる。B なのあれ？ B なの？何やん？ B を解答したタカトと、はい、リョータ。B、タカトとリョータに1ポイント入ります。2ポイント入ります。2ポイント。カナメの答えも聞いてみましょう。はい、カナメさん、答えをお願いします。ですね、あのカズとかないって言ってた G ですね。おー、 G？ マジ？いました。いいよ。いや、俺一回消したんだけど G。 ナイス、ジュン君と工作。なんでリョータは変えちゃったんだ。いや、変えたい。俺と工作に1ポイント入り。あれ、G ってさ、何のウィンクだっけ？かわいいじゃない。G はですね、かわいいですよ。あれ、かわいいか？そういうこと言うな。そういうこと言うな。そうなんだよ。かわいいっていうな。かわいさがなかったな、ちょっと。かなめだからワンチャンあるからね。そうそう、それを思ったんだよ。ちょっと微笑むんでしょ？可愛い感じで。そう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 。開いてやったら、かなめちょっと、ね、もっと歯にしてくんないと可愛いわ。なんでやった後、だって回答者に俺文句言われてんだ。歯にしてくんないと困るよ。むずいっすね、これ。次の問題いっちゃいましょう。はいはい。こんな感じね。ということで、じゃあ次の問題のお題は、こちらです。ダダン。ネガホー。
ドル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 むずいな全部笑顔なんて絶対やりたくない絶対やりたくない大好物を食べる夢これ難しいよ多分やる人夢系ねなるほどこれ難しいということでじゃあ挑戦者のお二人はこちらです難しいな小泉耕作大倉孝人でございます。あ絶対来ると思ったよ。面白い。見たかった。見たかった。見たかった。これ、うん、でもこの二人って感じするもん。とりあえず俺、あの帰らせていただきます。なんでよ。同じくした。すみません。はい、すごい。ごめんなさいよ。ということで、じゃあ、はい、この二人ね。耕作さんね。耕作さん、お題を見てもらうので、はい、皆さん、伏せてください。いやこれ、むずいだろうな、絶対。あ、俺も見ていいんだよね、これ。あ、そうだね、タカトも見ていいよ。耕作、これはもうドンマイよ。これ、外れ引いたね。じゃあそのままじゃあタカトのもお願いします。はーい。ください。ください。はぁ？これも、これもじゃない。これも結構、外れじゃない。はい、終わった終わった。いいよ。はい、じゃあ、眠っ。眠っくなっちゃう。はい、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 熱いね。いや、これはどうですか？難しそうですね。聞いた感じだと、音声だけ聞いた感じだと。確かに。うん、はい、じゃあもういいよ。どうですか？ちょっと、寝ないで、寝ないでくださいね。はい、ということで、じゃあ早速いっちゃいましょうか。あ、もう終わった、これ。じゃあ工作からいきましょう工作うん工作から準備は OK ですかはい OK ということでじゃあ工作さんのチャレンジまで3、2、1どうぞおーえー、何気絶してってるやん、はい、大阪までそんな寝顔じゃないし頑張ったようん、そう、いつも口ばっか開けてるそうだよ、いつも口開け寝てるからさ元気だな、これ元気だな本当の寝顔じゃないからしっかりした寝顔やってやしっかりした元気だからえ、これ難しいむずあれだねあれだねうんこれだわこれだろすねいや、待って、どっちだろうあ、これだな。工作って感じだわ。はい。ということで、じゃあ、タカトの番いっちゃいましょうか。このまま。はい、準備 OK ですか。俺、この夢、一回も見たことないから、わかんねえんだよな。どれもそうだよ。多分難しいよ、ね、なかなか見ない夢が揃ってましたもんね。ちょっと目出しますね。ちょっと目出します。はい、ありがとうございます。はい。かわいいです。はい、お願いします。はい、ナイスです。はい、はい、ということで、大倉孝人のチャレンジはね、3、2、1、どうぞ。あーあー、うまいうまいうまい。わかるわかる。わかる。えぐうまい。やっぱプロ。えぐうまい。え、待って。しかもやめないもん。やめない。やめないやめない。ずっとね。現実やった。ほう。そうそうそう。あの、うまかったと思う。俺はもうこの一択だ。これだな。本当？本当？うん。俺はもうこの一択です。うん。回答はできましたでしょうか。はーい。できました。ということで、できました。どんどん一気にいきましょうね。あ、大丈夫かなね。できた？大丈夫大丈夫大丈夫。みんな当ててくれ。はい、いきます。みんなの答えはこちらです。ドン。どうぞ。じゃん。ですよね。さすが。結構。あ、ですよね。ですよね。これでしょ。ですよね。あら、これ。えぐい全員一緒全員一緒全員一緒え、すごっやっぱ源氏ムって仲いいねやっぱ、うん、分かってるねうんじゃあ答え聞いてみましょうかじゃあ、工作さん答えはい答えですかはい答えが何言ってるか順が何言ってるか分かんないそうそう、順が何言ってるか分かんないじゃあ、工作さん答えお願いします答えお願いします実はですね
F でーす。おー、言ったー。あ、言った、言った、イエーイ、おめでとう。工作イエーイ。実はですねとか言われたら焦るよね。はい。カズとちょうど出てくるね。あぶねー。大丈夫だよ。いいよ、進めて。あぶねー。いいよ、進めて。ということで、進めて。タカトさん。はい。進めますよ。はい。ということで、タカトさん。答えをお願いします。これはですね、まあ皆さんそう答えるよねって感じなんですけども、うん、そうでしょ、いやこれでしょ、うん、すみません、答えさせていただきます。すごい、すごい、今C、 おお、 C でもない、これは C だ。よし、さすがみんな、すごいね、みんな、イエーイ。ということで、みんなに1ポイント、そして工作高とに6ポイントということで、イエーイ、はい、ということで、すごい、すげえ、はい、ということで、第3問ですね、これがラストですね、はい、うん、これラスト、お題はこちらです。どんどん、お会いしてるよ、おー、お会いしてるよ、マジか、これは、ね、お会いしてるよ、これは難しいんじゃないの。いろんな愛してるのがあるからね。意外と分かりやすい。全人類ってすごい。挑戦者の発表。あ、そうだ、挑戦者。誰ですか、はい。2人ほど。いや、俺取りよったよ、絶対。うん、絶対俺取りよったよ。絶対そうよ。絶対俺取りよったよ。マジかよ。さあ、誰だろう。おい。全国だよ。武藤潤でもいいよ、全部。武藤潤でもいいよ。確かに、それな。まあ、あり。ということで、挑戦者なんですけど、シオのリョータ、木大和人、武藤潤でございます。うわぁ、すかよ、はい、武藤潤も、マジかよです。マジかよ、なんで武藤潤やんの、道連れだっけ、なんで武藤潤やんの、くれよ、俺がいだよ、やらせてくれよ。やりたいんだ、マジか、ちょっとやだ、難しい、難しいね、これね、うん、俺ら似てるね、よろしくお願いします、うん、はい、いやこんな無理やろ、マジで。よく考えたらもう難しい。まず、りょうたのから見てみるか。りょうたさんのお題はこちらです。うわ、いやいや、いや、お前、これの方がマジ楽だって。楽？これ。むずいな、でも。いや、でも難しい。りょうたとなるとまた、不可思議な。不可思議ってなる。確かにね。確かに不可思議になっちゃうかもね。不可思議パーティーになっちゃうかもね。いや、でもメンバーだからね、答えるの。不可思議パーティーって何？次が。不可思議パーティーって何？俺、そういうの気になっちゃうと眠れなくなっちゃうからさ。今思いついただけよ。今日は眠らなくなってください。はい、眠れないよ。カズさんのお題はこちらです。絶対あれだもん。いや。ですよ、ね、ですよ、ね、余裕やんだろうなとは思いました。じゃあ、いっか、もう、うん、もういいよ、皆さんオープンします、皆さん、え、武藤潤はいいんですか。いや、何逃げようとしてんの。やる気ないやん、もう。いいやん。ということで、じゃあ僕の挑戦はこんな感じです。うわ、これさ、ガチじゃない。いや、うわ、ガチ、うん、これ一番面白いやつじゃん、じゅん。いや、面白いってやめなさいよ。絶対面白いもん。俺だって、これよ。これの、まさにこれよ。俺だってこれなんだよ。ということで、皆さん、あれですか、オープン。ですか？うん、あ、オープン、どうぞどうぞ。お上げください。どうだろうね、これは。なんだろう。あ？ワイファー聞いてないか。いや、えぐい。両手からやってみますか。え、俺から、なんだろう、りょうたからでしょう。じゃあ、りょうたさん。え、マジで恥ずかしい。準備 OK ですか。はい。じゃあ、ということで、りょうたさんの愛してるよまで、3、2、1、どうぞ。愛してる。要は、何これ。あ、バッチリしよう。これはじゃあ、りょうたの演技を信じて、俺らが選択するってことでしょ、うん、メンバーでしょ、うん、メンバーでしょ、もう本当に今、一番熱い。はい。準備 OK ですか、得意でしかないでしょ、ハズとは。そうですね。はい。うん、そうですね。じゃあ、行きますか。じゃあ、カズとの愛してるよまで、うん、3、2、1、どうぞ。愛してるよ。
かっこええ。まだ決めてるもん。かっこええ。かっこええ。落ちた。いいね。もういいよ。もういいよ。いいよ。もういいよ。かっこええ。あ、いい。ナイスナイスナイス。これ全カットになったら俺怒るから。本当に、本当に怒るからね、これ。スクショタイム。じゃあカットにしよう。勝手にスクショタイムやってんだ。決めてるもん。ということでね。はい。ということで、はい、いいっすね。俺か。ちょっと誰かさん、僕のあれをやってくれませんか。いいよ、順よーい、スタート。はい、ちょっと待ってください。まず準備、準備できてないよ。いける？順だけ雑すぎるでしょ。順だけ雑だな、マジで。準備できてないよ。本当に熱そう。順、心の心の準備はいい？順。オッケーということでいきましょう。はい。はい、オッケー。いいじゃん。はい、オッケー。行きましょう。はい。それでは、じゅんの愛してるよまで。3、2、1。愛してるよ。おお。いや、えぐい。かっこいい。これでも意外と分かるね。これやばいっす。かっこいいね。かっこいいけど、僕は分かんない。無とじゅ…危ない強いわ少なしったガチやじゅんじゅん見てた熱いもんもう本当にはい、ということで皆さん答えできましたか。はいはい、OK です。できました。はい、ということでじゃあ一斉にオープンしてください。どうぞ。ダーンダーン。おお、全然まさか見えない。マサヤのが見えない。カナメが CHE、コウサクが、FHE、タカトが EHF、カズ、あ、そっ、マサヤが、いやいや、マサヤなんすかこれ。A と、マサヤがマジで見えない。A と E です。AHE。なんすかこれ。答え、ちょっと、ヨータとカズ。全部全部書いたら正解になるやつ。何でさ、何をやってんのか分からんって俺本当に。はい、ちょっとよく分かんないんですけど。りょうたからじゃあ答え言っていきましょうか。僕の答えですか。はい、どうぞ。僕の答えは F。 いや、キュートに。おお、何マジで。確かに何人だよ。僕一人。両体は。おわ。工作。工作ですね。工作だけ？え？タカト、タカト、タカト。俺。ね。あ、ごめん、両体か。あ、ごめん、そう。ごめんね。ごめん、タカト。ごめんね。ごめんね。祭りの大将。ごめん。これはね。タカト、無視しないで。ごめん。ごめんて。ごめんて。愛してるよ。自ら何の愛してるよでしょう。G の全人類。G の全人類。全人類はこっちだから。愛してるよ。ああ。はい、ということで。前はタカト。正解したのはタカトと、はい、工作ですね。はい、ということで、カズトの答えを見てみましょう。カズトさん、答えよかった。はい、僕の答えは H です。イエーイ。うまい、みんなうまい。すごいね、スクショタイムまでいただいちゃって。ねえ。ああ、ありがとうございます。やりきった感めっちゃある。ということで、正解したのが、みんなですね、すごい。すごいな。素晴らしい。ということで、カズトに4ポイント入ります。やったすごい。はい。ということで、僕、私、武藤翔の答えは。また、はい、バイバイ、じゅん。バイバイ、じゅん。いたわ、いたわ、いたわ。ごめんね、ごめんね。まだいたわ。失礼します。ということで、僕の答えはですね。はい。いいでございます。イエーイ。イエーイ。いいでございます。イエーイ。あれは、変わってほしかった。イエーイ。いや、うまいな、みんな。いい、いい、いい。俺いい。あ、お、全員いい。やった。すごい。やったぜ。ということで、4ポイントいただきます。はい。はい。ということで、じゃあ、集計の方を見てみましょう。6ポイントを獲得したのは、はい。吉沢からめ、木田和人です。ええ。
はい、でも6ポイントが、ね、低いんです。いいのか悪いのか分かんないんだよ。低いんだ。あ、一番低いんだ。一番低いの。失礼しました。低い。はい、ガチ。いや、え、あ、5位。大変失礼いたしました。大変、うん、一番低いのは5ポイントです。お、どれ ?5 ポイントで、中野亮太です。いや、もう演技力のせいや。俺最高のガチ、俺ワンチャン1位かと思ってた。はい、すごい面白かった。はい、ということで。それはない。かわいらない希望だな。あ、さらにまた、また、ほんとにごめんなさい。え、6ポイント。何ちゃんとして。なんだ、なんだ、4ポイントいた ?4 ポイントいたの、はいはい、いました。あ、6ポイントね。6ポイント、もう一人いました。はい、すみません。うん、桜木雅也です。あー、ちょっと覚えてない。まさに順が残ってる。順と高とか、はい、ということで残ったのは順と高。順じゃない、高とか分かんねえわ。もう僕も忘れないでくださいね。誰ですかね。はい、すごいの。じゃあということで、今回の試合の、優勝者2人はですね、試合って言ってるのも大倉隆人と小泉耕作でございます。イエーイ、すごい。笑顔の2人組。9ポイント獲得しました。9。9, うわ9ポイントすごい。なかなか高いっすよ。これすごいよ。はい、すごい。ということで、ほとんど当たったもん。7ポイントでしたね、僕は7ポイントでした。ね、はい、みんなすごい。みんなすごい。でしたね、はい、ということで。リョータ何ポイントだった？リョータ何ポイントだった？リョータ何ポイント？3だっけ？なんだっけ？2じゃねえ。はい、これで俺と工作1位やったからなんか賞金とかもらえるの？あ、できますよ。賞金。賞金もらえる。ちょっとそれはガチで来てるやついるよ。いくらいくら？スクショタイムで何をするか決める権利を。タカと何回もやってるよ。します。やば。はい。どうする工作？どうする？最近。とりあえず聞こえないように話そう。うん。どうしようか。聞こえんねん、マジで。さあ、聞こえないから言うけどさ、さっき亮太がボソッと、いくらはいくらって言ってたんだけど、それはほっといてよかった。よかった。もうだから、全然大丈夫。やめて、逆に。拾わない、拾わないのもかわいそうだけど。捨ててこ。そう、拾わないのもかわいそうだなと思って。全然いいっすよ。決めてください。どうしようか。俺ら、せっかく寝顔組だしさ、寝顔させる？ああ、そういうことね。いいと思う。ね、何の寝顔にしようか。じゃあ、あの、魔王に追いかけられる寝顔。なんだそれ。魔王に追いかけられてる。あ、いいね。しかも、これ1。これ1。はい、悪夢じゃないか、そんな。2はどうする？魔王って。天使が舞い降りてきた時の。舞い降りてきた。寝顔。ストーリーができる。すみません、すみません。物語できちゃう、それ。すみません、決まりました。聞こえてましたか？聞こえましたよ。はい。聞こえてたのか。魔王と天使。魔王に追いかけられる夢？うん。の寝顔。その寝顔と。見てる時の寝顔と、はい。何ですか？天使が舞い降りてきた寝顔。あ、真逆です。あ、よろしく。魔王に追いかけられてます。天使が迷いました。なるほどなるほど。これで、それでいいか、それでいいか。夢変えて。夢変えて。寝顔、寝顔、寝顔。外すわ。じゃあ皆さん、はい。おやすみなさい。おやすみなさい。おやすみなさい。はい、おやすみ。おやすみ。ちょっと起きちゃった。起きちゃった。じゃあ寝てください。今起きちゃったよ。びっくりしちゃった。びっくりしちゃった。すみません、ちょっと変な声入りました。あれ寝てないっていう。なんかやれの感がする。寝てください。始まらない。嫌な予感がする。まさや。ああ、武藤さん。嫌な予感がする。嫌な予感がする。おやすみなさい。はい、早く寝てもらって。何もしないね。はい。オッケー、オッケー。はい。デデン、魔王がやってきました。デレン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 。銃はおかしいだろ絶対。おっと、ここで天使が舞い降りてきました。助けに来ました。パー。銃はなんで猫パンチしてるの。はい、 OK です。ありがとうございます。ジュンさん、ジュンさん、ジュンさん、はい、ジュンさん、あの、一応、
はい、スクショタイムなので動いちゃうとできないんですね、はい、スクショが。演技じゃないんですよ。スクショさせないってやってたかもしれない。すみません、本当にすみません。多分スクショしてる時純の手ブレブレです。これ躍動感。いや、顔はね、顔は大丈夫。そうね、そうね、そこをスクショしてもらって。ぜひスクショしてもらってください。はい。最後には演技力を高めてもらいたいということで、りょうたさんに。あ、これか。8パターン。何？元気で披露しましょう。なんだって？もう一回言って。もう一回言って。なんでな？途切れてる。バイバイ。バイバイ。やった。終わっちゃった。よかった。何もしなくてよかった。俺。何もしなくて。もう一回説明して。ちょっとここであの連絡が来まして。はい。ここで連絡が来まして、あの最下位の人にはですね、演技力を高めてもらいたいということで。おお。そちら高めたいっすよ。はい。りょうたさん、なんすか、はい、りょうた愛してるやりましたよね、はい、愛してる、それを8パターン、8パターンですよ、8パターン現自分日記で披露してください。うわこれはやばいね。さっきのやつめっちゃ楽しみだ。そうだ、そうだと思う。やばいっしょ、それは。そう、8パターンですよ。はい、最高。楽しみだよね。どんな日記が出るか。楽しみだ。楽しみ。パターン、これ終わった。いや、マジかよ。頑張ってください。頑張ってください。10回ぐらい撮り直すだった。8パターンだけなのに。いや、楽しみだわ。なんでね、絶対見ないでください。で、愛してるよってだけの日記でしょ。やばいっしょ。あれね、りょうた、自己紹介とかもなしね。何もなしね。愛してるよ、愛してるよだけで。ああ、そういうこと。愛してるよ、8回言って、静かに終わって。で、8回、何も言わないで。静かに終わって。最下位、しょうがないから。最下位だから。最下位だから。何も言っちゃダメ。何の動画だろう。分かった分かった。楽しみだわ。ということで、本日は原因は自分にあるリモートトーク、見ていただきありがとうございました。ありがとう。ありがとうございました。3月18日からですね、僕たちが歌う、嘘から始まる自称系のイラストミュージックビデオが公開されていますね。今回のね、ミュージックビデオでは、いろいろな謎が散りばめられた映像となっていますが、はい、皆さんは解読できたでしょうか。前回に引き続きね、これから見る人に一つだけ、秘密を公開したいと思います。お実はこの作品のどこかにあるメンバーの名字が隠されてるんですよ。だよね。ガチだよ。例えばね、工作だとしたら、はい、あの小泉といったような形で、どこに隠れてるか。一人なの？はい。きっと一人です。これがかなりね、難しいそうなんですよ。おお、はい。気づいてる人いないんじゃない？ね、俺らでも初めてだもんって。そうそうそう。ね、はい。俺も探そう。で、ネタバレしよう。はい。ぜひ探してみてください。ネタバレはね、探す楽しみがなくなってしまう。そうするね。探す楽しみなくなっちゃいますよ。はい、ということでぜひ探してみてください。はい。それではまた会いましょう。バイバイ。バイバイ。バイバイ。バイ。Maybe.